3月29日水曜日のいいとこ山梨はなんと皆さん最終回となります。中央市のカモシカフェゆうゆうとさんからお送りします。おしゃれな店内なんですが、こちらは発酵がテーマのお店で、このような発酵テリーヌをいただくことができるんです。これサーモンとホタテのテリーヌでとっても美味しいんですけれども、なぜ私がこのエプロンをしているかと言いますと、味噌汁をね教えていただいたんです。ご家庭で作るお味噌汁をより美味しくする調理法を教えていただきました。最終回のいいとこ山梨、ぜひ皆さんご覧ください。